町が魅力再発見、那覇町ファンクラブ。この番組は那覇町側連携プロジェクトの提供でお送りします。はい、皆さんこんにちは。2018年9月7日金曜日、那覇町側クラブの時間です。今日もオレンジ色大好きなオレンジマンです。よろしくお願いします。今日は第66回の放送です。本日9月7日は9と7でクリーナーの語呂からメガネクリーナーの日、メガネはどこに行ったんやと思いますけれど、クリーナーの日、クリーナーからメガネクリーナー、クリーナー単独なら絶対掃除機の日でいいんじゃないかって調べてみますと、こっちは5月30日ゴミゼロの日で、掃除機の日となっておりました。メガネクリーナーってある時期までメガネをかけている人のみの、それ以外の人には全く無用なものだったのと思われるんですけども、突然、スマホクリーナーとの併用が生まれてからシェアがぐんと広がったと思う今日この頃の話はまた別の機会。さて、那覇町ファンクラブでは毎週金曜日、那覇の商店街から FM ラジオ 78.0MHz でこの番組をお送りいたしております。翌週には YouTube で日本全国世界各地の皆様にいつでもご覧いただけるようになりますので、那覇町ファンクラブで検索して過去の番組も合わせて一緒にお楽しみください。今日も商店街の面白情報を探しに出かけましょう。それでは始まり始まり、すいません、今日も実は、アメリア、アルゼンチン生まれのマッチャッチャアメリア、今日もお休みでですね、仕事で実は帰ってこれなくなっちゃったんですよね。某所に行ってるんですけれども、戻りが関空予定だったもんで、なかなか関空が今日から始まったようですけれども、関空に戻る飛行機はなかったので、他のところに、割り振る時間がすごいかかって、帰ってくるのに時間がかかっております。来週は帰ってきますのでお楽しみに。実はですね、オレンジマン北海道出身なんですけど、大きな地震がありまして、もろもろ大変なことが起きております。一応知り得る人たちは皆さん無事だったんですけれども、まだ停電のところが、ほぼ停電のところばかりですね。皆さん気をつけてください。外出てもね、信号が動いてないので、かなり命がけの車運転だなんていうのも聞きましたので気をつけください。それでは今日も参ります。那覇町宝箱。那覇町宝箱では商店街で活躍しているお店の皆さんをゲストにお招きしていきます。魅力的な品揃え、専門店ならではの豆知識、個性あふれるお店の方々のお話を聞いていきます。今日はオレンジマンがお話を伺います。じゃじゃん、こんにちは。こんにちは。いつもお世話になっております。こちらこそお世話になっております、はい、お名前から聞いてみますか。はい、佐原直美と申します。佐原直美さん、はい、聞いたことありますね。2回目なんですよね。あ、そうです。去年出ていただいて、はい、ありがとうございます。はい、2度目の登場、佐原直美さんは何屋さんでしたっけ。公設市場の通りにある、はい、あれが、市場中央通りにある佐原宝石のものでございます。はいはい、何屋さんですかっていう質問だと宝石屋さんでよろしかったですか。そうです、はいはい、結構長いですよね。そうですね、今年で45周年。45周年、はい、45周年っていうことは、あそこの市場中央通りにアーケードないぐらいですよね。ない時です。そうです、私が小学校5年の時にできたので。アーケードが、はい、あー、それ覚えてます。アーケードできた時覚えてます。もちろんもちろん。へえ、
あのできた時に友達を呼んで、はい、アーケードの上を散策しました。あ、上の方から見るツアーを企画された、はいはい、なるほどね。5年生の頃、はい、で今回来てもらったのは、今年もやるぞ町ゼミっていう感じで、はいはい、今年もやってくれるんですよね、はい、その話をたっぷり伺いたいんですけれども、その前にやっぱお店の基本情報、はい、今場所市場中央通りっておっしゃいましたけども、はい、中央通りどこでしたっけ。あの公設市場がある通りです、はい、公設市場の通り、浮島通りまでが市場中央通りになります、はい、国際通りから行くと市場本通り、を越えて、はい、ドンキホーテの横から入りの、はい、国設市場が始まったってとこから市場中央通りに変わる、はい、そうです、はい、でそこからしばらく行って銀行とかもありますよね。そうですね、あの公設市場の横に琉球銀行さんがあるんですけど、はい、それも越えて、はい、まあ、浮島通りに出る6軒7軒手前ぐらいです、こっち側、こっち側といいますか国際通り側から行くと右側にあるんですよね。はい、そうです。はい、サハラホース。いつも南さんお店で看板してるんですか。基本は、はい、はい、何してるんですか。看板をしてるんですか。まあ店番、店番といいますか、さっきもなんかこの修理があるとこんなことしてるとかお話があったので、あ、はいはい、あのまあ、基本接客で2階に加工所があって、はい、サイズ直しとかそこでやるんですけど、はい、あの真珠の糸交換ですとか、はい、そういうのは私が糸を通してやってます。それいつからそんな手に職持ってんですか。これでも結構高校生ぐらいの時からやってって言われて手伝ってたのが、はい、なるほどね、はい、蓄積された、はい、それでそういった関係の町ゼミをしちゃうぐらいになってるわけですね、はい、去年の町ゼミは2つ講座をやったって覚えてるんですけども、はい、どんなテーマでしたっけ。一つが超基本、はい、貴金属のお手入れの方法と、お手入れの方法、はい、でもう一つが見分け方ですね。方法、見分け方って、美味しいスイカの見分け方だったらなんか分かるんですけど、はいはい、何を見分けるんだったんですか。例えば私はもう普通だったんですけど、はい、この貴金属には絶対刻印が押されてるので、知らなかった、それを見れば分かるっていうのと、あとも大体重さとかで大体分かるんですけど、はい、ただご自身が持ってる指輪が何なのか分からない人結構多くて、なるほど、ね、この石何なのとか、石も分からなくてもしょうがないんです。あの貴金属、はい、18金ですかってお電話でお問い合わせいただいた時に聞いても、はい、多分分かりませんとかいう方が多いので、まあ、刻印を見れば分かりますよという刻印の見方ですとか、ね、ははのサインというか印の番号のアルファベットだったり何かがあって、それを読み取る方法、そうですね。あと18金は基本 K18 って書いてるんですけど、それにたまに GP とかって書いてる時があって、それはメッキなんですよ。お、18金メッキとかって意味があるの。メッキとなるとガラッと物が変わりますよね。そうですね、だから素材は K18 って書いてるからって喜んでちゃいけない場合もある。でそれ以外 の, あの英単語じゃなくてアルファベットがついてたら、はい、メッキの場合が多いです。あ、18金のものは、K18 で終わり、それのみ、はいはい、それすごい、なるほどね。で GP がついてるとゴールドプレイティットって言ってメッキのこと、18金メッキのことらしくて、はい、じゃあでもちっちゃく乗ってるんですよね。ちっちゃいです。泥棒するときそうやって見ながらしていたら捕まっちゃうぐらいのちっちゃさですよね。はい、はい、すいません間違ったことを言いました。そんな泥棒する人のためのことじゃないんですけども、あと お手入れもやっぱり違うんですか、はい、このものによって。そうです、あのうちでは新品仕上げって言って、はい、指輪とかを磨くこともやってるんですけど、はい、自宅で簡単にある程度きれいになるんですよ、はい、なるほど、はい、じゃあそれは使って何ヶ月に一度かの頻度でやってもらって、本当にいいきれいにしたときは佐原さんに持ってきて新品仕上げしてるっていう感じなんですよね、はいはい、そうです、はい、これでも18金のものと18金メッキのものだとお手入れ違うんですか。
そうですね、メッキのものはやっぱりお手入れすると剥げていくのでメッキが剥がれるってやつですね。そうですそうです。逆にきれいにならない可能性もあるので、なるほど、メッキものは触らない方がいいかなとは思うんですけど、聞いたり、まあ、自分で調べていいお手入れ方法があると思って、はい、いそいそ18金で信用し信じ込んでやったらメッキが剥がれちゃったなんてこともあり得るってことですね。そうで、まあまあ、ある程度でしたら多分大丈夫ですけど、はい、じゃあ、その講座セットで受けた方が良かったのかもしれないですね。このそうですね、お手入れの前にそもそも見分け方、これは何なのかを知ってからの方が。で、まあ、去年のことを踏まえ、はい、今年は2つ一緒にしました。今年は合体講座で行こう、はい、いい話の流れですね、はいはい、じゃあ、見分けてそれぞれのお手入れの話をしていただくと、はいはい、これお手入れをするってなんかスペシャルな道具がいるんですか？もちろんそういう道具も売ってますし、はい、今100均に行ってもこのクロス布、はい、磨く用の布を売ってて、それでも綺麗にもちろんなるんですけど、はい、ただあの本当に歯磨き粉と乾いた布である程度きれいになるんですよ。ほうほうほう、はい、あの研磨剤的な役目になると。そうですね、はい、ほうほうほう。でただあの石を接着しているタイプの指輪だと、はい、濡らしてしまうとこの接着が剥がれてしまう恐れがあるので、はい、そういうものはああいうクロスで拭いた方がいいとは思うんですけど、それ以外石はめ込んでるタイプだとか石がついてないやつだとかはもう歯磨き粉と歯ブラシもしくは乾いた布で綺麗、すごく綺麗になります。特にシルバーは。私シルバーはなんかスペシャルの液体を持ってこなきゃダメだと思ったんですけど、いえいえそんなことはない、はい、あなるほどね、うん、先日あ、まあ、半年ぐらい前ですかね、はい、ケーキ屋さんのお友達が、はい、あのちょっとお客さんのとこに使うシルバー食器、はい、ずっと置いてたら、はい、すごくあの、はい、汚くなってしまってると、はい、どうすればいいですかって来たので、うん、いやこれでやってみてって言ったらすごく綺麗になりましたって喜ばれたこともありました。なるほど、じゃあ宝石だけじゃなくてシルバーの食器もサハラ宝石に相談せえぐらいですねまあそれはでもご自宅で、はい、できることは、はい、磨いたりはしないですよね。それはね、あアドバイスをあげて、まあ、あの大きさにもよりますけど。なるほど、はい、うん、これでもシルバーの食器フォークナイフは歯磨き粉じゃないですよね。歯磨き粉、いやこれ歯磨き粉で、あのやってみてって教えたら綺麗になりましたっつって。これ言ったら怒られることなのかな、怒られないの。10円玉とかどうだけど、はいはい、このこれをタバスコかけたら色変わるとか、あ、ありますよね、子供の頃遊んだことがあるんですけど、はいはいはい、まあ、でもあれ綺麗にしてるから別に悪いことじゃないかもしれないですけど、はいはい、ああいう私銀も化学反応を何か他のものかけてやるんだと思ってたんですけどね、そうじゃなく、どんなですかね。シルバーは特に何か薬品をかけると逆に黒くなるって、はい、あそうなんだ。例えばあのうちの母がよくお客様に言ってるのは、まあ、最近使う人いないと思うんですけど無糖ハップ、ほうとか、あとの無糖ハップって何でしたっけ。無糖ハップってなんかあのお湯に入れるバスクリーンみたいな、すごい硫黄の匂いがする臭いやつ、あれでいい匂いするやつ、あすいませんあれですごく黒ずんだりとか、あと畑仕事をする人が農薬で黒ずんだとかっていうことはよくお客様から。なるほどね、はい、そういうのがあるんだ、はい、これってお風呂入るとき指輪外さなきゃダメなんですか。もちろん外した方がいいです。なるほど、はい、じゃあそんな話も、そんな話、はい、後半にまた聞かせて、1曲入ります。よろしくお願いします。はい、引き続きサハラ宝石の佐原直美さんのお話を伺ってまいります。よろしくお願いします。今すんごいいろんな金銀プラチナの純度の話を聞かせてもらって、すごい奥深いっていうか面白いですね。面白いです、はい。で今回町ゼミをしていただく中で、なんか今回か次回にやりたいなっていうのをこっそり持ってませんでした。あれですね、あれあの夜の町アッチャーです。夜の町ゼミ、夜の町歩き、町アッチャー、はいはい、これどんなイメージのものなんですかね。まあ今あの夜はすごい
この公設市場付近は、はい、いろんな飲み屋さんができていて、はい、まあ、せんべろ、はい、よく聞くと思うんですけど、はい、やってるお店が非常に多いので、はい、まあ、昼とは違う夜の顔の町ごわを案内できたら面白いかなと思ってます。これそもそもせんべろって1000円でベロベロらしいです。意味は、はい、でも強い人は言わないですよね。なのでお店によってはせんべろを何回もやっていいですよってとこもどんだけベロベロになるこれどっか千ホロの人があるんですけど、千円でホロ酔い、ああなるほど、千ホロ、ああそういうのは納得と思ったんです。そうですね。でもさっきの夜の街歩きだと何軒か回ろうっていうことなんですか。まあ3軒ぐらい回れたら楽しいかなとは。3軒回ってベロベロベロになっちゃう人もいるかもしれません。うん、なので必ずせんべろではなくて、あ、そっか、いっぱいいっぱいどれでも、はい、はい、ガイドが酔っ払っちゃう可能性はそんなに、それは大ですね。それはないですね。いや、それは大です。可能性大です。ないじゃなくて大です、はい、でってことはもう奈美さんはこの界隈踏み倒してるわけですか、はい、いや私実はあまりはしご酒とかしないので、しないタイプなんですね。で同じお店にずっと行くタイプです。でも、1週間同じ場所じゃなくたまには場所が変わったりする。ほぼ同じ場所たまにお友達がどこどこにいるからおいでって言って行くぐらいですね。なるほど。これでも地元なんですよね。超地元なんですよね。そうです、はい。小学校も久文字小学 校、はい、久文字小学校、私実はお父さんの後輩なんですけども、うちの父の後輩、はい、お父さん PTA 役員してませんでしたっけ。やってました、ね、はい、私最後の PTA 会長なんですけど。あ、そうなんですか。あ、どうもどうも。お父さんに今度またいえいえ先輩っていねえね。あ、大丈夫です。でこの今は違うところお住みなんですよね。このいや住んでるところは、あ、今住んでるのは近くです。近くですね、はい、でも当時小学生の時はお店の上に住んでたんですよね、はいはい、さっき、上に住んでて5年生の時にアーケードができたから、はいはい、みんなを案内したっていうのもありましたけれども、はい、当時と今となんか変わったことって、まあ、いろんなこと変わったと思うんですけども。そうですね、そもそも今、はい、あの辺住んでる人少なくなってません？少ないと思い、まあ、もともとあそこはそんなに人住んでなくて。住んでなかったんですか。うちの商店街でも3軒ぐらいですかね、はい、夜まで住んでる人は3軒ぐらいで、はいはい、まあ、工場とか倉庫には使っている2階以降使っている方はいるけれども、はいはい、実際住んでるところは、はい、当時はじゃあ工場ではなかったんですか。工場でもあった。2階が工場で3階が住宅だったんです。3階建てなんでしたっけ。うちは3階まであります。4階まであるとこもあります。へー、すごい、はい、これじゃあ小学生の頃とか、はい、まあ、もうちょっとちっちゃい時記憶があればあれですけど、お客さんってすっごいたくさん来てた時期なんですか。はい、覚えてます。その例えば小学生、小学校低学年の時に、はい、悪いことして、はい、こら直美って父親とか母親に追いかけられても追いつかないぐらい人いっぱいいたんですよ。人が多くてもう途中で見えなくなるぐらいの、はい、そのくらい人がいたんですけど、今多分ドンキホーテまで走っていくのが見えるんじゃないかなっていうぐらいです、ね、そっか、ちょっと、まあ、観光客の方は増えてるけどね、はい、そうですね。これじゃあ、よく聞くのはお盆とか、はい、お正月の前、はい、年末旧正の前とかはすごい人だったよじゃなくて、普通の平日の時もそこそこ人がいたっていう記憶ですか。うちは人が多いのは母の日とかクリスマスとか、ね、プレゼント、そうです、そうです。そういう時期はやっぱり多いんですけど、はい、あとはやっぱりお母さんの誕生日だとか、はい、ということで平日もそこそこ人はいた記憶です。じゃあ逆にお盆の前とか、はい、今
かまぼこ買いに来るよとかいうすごいあれじゃないですか、はい、お肉買いに来るよ、はい、その時に落ち着いて宝石見ようとはあんま思わなかったですよね。そうですね、そういう時はあの町に行くついでに、はい、これ修理させようとか。なるほどね、ちょっと預けていくとか。そうですそうです、はい、なるほど。でその時にちらっと見て、はい、あのじゃあお盆終わってから来るねとか。なるほど、そういう感じですね。やっぱじゃあそれぞれのお客さんの顔を覚えて向こうも覚えてちゃんと交流があったという。そうですね、うちの母親は、ね、はい、お母さんもまだ現役で。もちろんですよね、はい、はい、うん、そっか。遊び方なんかスペシャルなのありません？この商店街ならでは、ないしは都会っ子ならではの遊び方とか。子供の頃、まあ、もうちょっと大きくなっても大丈夫ですか？もう本当に低学年1年生とか2年生の時は、はい、今のジャルシティが山形屋で、はい、山形、はい、山形屋で裏にお墓がいっぱいあったんですよ、はい、あの大きなお墓ですね、はい、そこの上でよく遊んでました。なるほど。でまあある程度大きく中学年高学年になってくるとマキシーってあったんですよ、はいはい、うん、でマキシーがショッピングセンターみたいになる前に、はい、ゲームセンターがあったんですね。大きい恐竜がいたりとか、はい、ああいうとこに行って遊んだりはしてました。で男の子は多分ああいうとこ行ったら人仮面って分かります、はい、おなんか金銭セビ、そうですカツアゲ、それに会うことが多いので、男の子はあんまり多分遊びに行かなかった。男の子は会わないんですか？あんまり私はないです、はい、直美さんだからないんですか？そんなことないです。だからショッピングセンターとか、はい、このマキシ前のマキシのゲームセンターだったとことか、はい、そういうとこによく遊びに行ってました、はい、私と札幌出身なんですけど、はいはい、ビリヤードを初めてしたのは、あ、はい、高校生ないしは大学生に入ってしっかり始めたんですけど、はいはい、沖縄の人同年代と喋るとビリヤードは中学生の遊びだよねなんて。そうですね、大体中学生からすごい早いですよね。この水上店舗の2階に有名なつくし園ってあったんですよ、はい、ビリヤード卓球、はい、いろいろあって、うん、みんな大体そこで中学生ぐらいから、うん、ビリヤードは覚えてるっていう認識ですね。男性じゃなく女性も行きました？いや男性が多かったです。男の子が、うんうん、女性はあんまりビリヤードしない感じ？そうですね、はい、じゃあその当時踊る場所なんてあるわけですか？中高生が踊る場所とか。踊る場所、はい、ディスコとかクラブとかになる。もちろんありましたけど、はい、私はあの親が厳しくて、はい、学生時代は全然遊べなかったの で高校生の時は行ったことがないです、はい、ただ昔ですよ、はい、本当にあの中学生が制服でも行けるって有名な某ディスコがありました。なるほど、ね、そういう店もあったんですね、はいはい、はい、町側の歴史ですね。そうですね、はい、面白い。いい時間になってまいりました。奈美さん、はい、今年の町ゼミいつからいつまでか知ってます？今年の町ゼミは確か11月12日から11月12日から12月9日、はい、4週間ですね、那覇町ゼミ、はい、またこれからも応援して、この番組でも応援していきますので、はい、頑張ってください。はい、よろしくお願いします。今日の那覇町宝箱ゲストはサハラ宝石の佐原直美さんでした。どうもありがとうございます。ありがとうございます。ノースレモース、はい、那覇町グッドニュース。どちらこちら。このコーナーは街の中で起きているグッドニュースをお届けするコーナーです。リスナーの皆様からのグッドニュースも受け付けております。はい、のりさんこんにちは。こんにちは。のりさん、はい、なんか関空台風だったり北海道大変ですね。大変ですよね、はい、はいはい、なんかもう沖縄も雨もすごいし、なんか天候が最近全国的になんか変ですね。変ですね。異常っぽいですね。異常気象が、はい、気になります。そんなのりさんは、はい、どんないいことあったんですか？あ、はいはい、グッドニュースのコーナーはい、グッドニュースはですね、はい、今日こっちに来るときにモノレール、はい、また乗ってるんですけど、はい、いつも、はい、なんとですねこのモノレールのラッピングが、
なんとディズニーリゾートの35周年のラッピングだったんですよ。もう見た目が可愛くて、もう乗るときにもうテンション上がって2人、上がりました、はい、でなんとですね、中の方が、中の中吊り広告とかも全部ディズニーランドと、嬉しいな、はい、広告だったんですよ、ディズニーランドの広告と、まあ、JAL の広告も入ってたんですけど、一面なんかディズニー気分。35年東京ディズニーランドの話なんですか？ランドじゃなくて、ディズニーリゾートが35周年っていう見出しでしたね、なんか良かったです、はい、ね、嬉しいですよね、はい、あの飛行機でもなんか、ピカチュウの乗ると嬉しい、ね、あ、嬉しいですね、そんなのありますよね、はい、テンション上がります、はい、よく来ていただきました、はい、ありがとうございます。いえいえ、はい、ね、テンションじゃあ毎週それに乗ってくるとテンション上がるわけですね、はい、運良ければですね、はい、では今日のお届け人をご紹介お願いします。はい、今日はですね、那覇市秘書広報課のいつも古源さんが、はい、出てくれてるんですけど、野球でちょっと野球なのかわからないんですけど、まあ、仕事の都合 で、まあ、仕事ですね、はい、あのピンチヒッターとして、うまいね、はい、あの秘書広報課のヒージャーさん、ヒージャーさん来てくれてます、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ヒージャーさんって変わった名字ですけど、これどこの方なんですか？これはこのヒージャーってついた、なんでついたかってことですか？変わった名字、ヒージャーってなんかインド人みたいな名前ですけど、本名ですか？これはですね、本名にちなんでいます。あ、本名にちなんですか、はい、実はですね、本名がですね、ヒガって言いまして、ヒガを言っちゃった。ヒガは大丈夫です。ヒガの人ってよくヒージャーってみんな呼ばれてるんですか？あと僕はですね、色が白いっていつも言われてたんですけど、ちょ、今焼けてるんですけど、本来はすごい色が白いんですよ。色白のヒガさんはヒージャーって呼ばれる率が高いかもしれないですね。そうですね。じゃあ、秘書広報課なので、いろんなフェイスブックで情報アップしたりもする担当を回ってきます。それやります。最近から始めました。かっこヒージャーになってるんですか？なってます。あ、楽しみです。これヒガさんがやってるのはヒージャーって書いてるってことですね。はい、そうです。チェックしますんで、はい、チェックさせていただきます、ね、はい、はいはい、それではそんな ヒージャーさんからのグッドニュースをお願いします。どんなんでしょうか？はい、自分ですね、はい、今1歳になる娘がいるんですけど、はい、今ですね、言葉を喋りかけているんですよ、はい、それでですね、毎朝起きた時にあのパーパーっていうのを先に教えようと思って、はい、パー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 っていつも言うんですけど、はい、いつもは何ももちろん笑ったりとかバーとか言うんですけど、今日ですね、パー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 なんか聞こえによってはパーパーに聞こえるような、声で何回も連呼してくれて、はい、もうこれはパーパーを初めて喋ったってことでいいんじゃないか。記念日ですね。そうですよ、9月7日、うん、パパ記念日。パパと言ったからパパ記念日、はい、ママは言ってなかったんですか？ここはですね、パパ、ママ、ババ全部似てるんですよ。似てるね。なるほど。僕的にはパパに聞こえました。なるほどね、いいじゃん。この放送ずっと残りますからね、お子さん大きくなった時、はい、この日言ったんだよっていうのの記念に残りますね。いいですね。いいですね。私も息子いるんで、はい、ちょっとラジオでちょっとやってみたいと思います。次、ね、初めて何したこと、ね、したこと、親不幸した日とか、ね、いいですね、はい、カレーおかわりした日とか、ね、何でも大丈夫です。はい、ヒージャーさん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。秘書広報課から来たってことは、今日はあの日ですね。そうです、はい、いつも月初のお仕事ありがとうございます。何ができたんでしたっけ？那覇市民の友ですね。那覇市民の友、9月号、じゃん、9月号できたよ。ちょっと書き込みあるけど、じゃん。すいませんって感じです、はい、今回表紙は何でしたっけ？表紙はですね、ビンヌー滝が国指定文化財になりました。ビンヌー滝、はい、聞き慣れない名前ですね、私からしたら、はい、そうなんですか？沖縄の人でも知らない話、はい、ビンヌー滝って何でしたっけ？これですね、ビンヌー滝っていう言葉自体はちょっと聞き慣れないんですけど、ベンガ滝って言ったらみんな聞いたことあるんじゃないですかね。ありますあります、 あります、はい、なんで種類のですね、鳥堀にあるものなんですけど、
あれオレンジマンさんはおじいさん、すみません、北海道出身です。ああそうなんですか。あんまり食いつき悪くてごめんなさい。そうなんですよ、首里の高台にあるところなんですけど、これがですね文化財の指定になったということで、国指定文化財ですね、はい、そうです、ね、すごいじゃないですか、レベル高い、はい、どんなところなんですかね、ベンヌウタキって。ウタキだからそうです、ウガンジュかなと。ウガンジュ、はい、首里城から、はい、急に質問すると会話が弾、はい、まらなくなる。すいませんね、黙っときましょうね。そんなちなみに首里高校の前身のこんな感じ、首里高校ですか。そうです、首里高校です。どの部分に出てくるかこの歌、ベンガタケ。私も首里高出身なんですよ。仰げばたかしベンガタケ、ラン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 、なんかそんな感じで出てくるのが、初めてだっていう、で1909年の校歌に初めて出てきたベンガタケっていう言葉らしいですね。はい、すげー、なんか無茶ぶりしたら2人とも首里高校だと思わないでびっくりした、驚いた。はい、続いてちょっと、たくさんあるので紹介していきましょうか、3ページ3ページにちょっとなんか間違い絡むのがありますよね。そうですね、はい、今回もまた冷やみかちなはんウォーク2018を開催するということで、はい、このいいやつですね、はい、歩くやつ、はい、今回11月11日に日曜日に開催する予定になっています、はい、で自分もですね過去にこの冷やみかちなはんウォークに参加したことがあってですね、はい、その時10キロコースを走ったんですけど、はい、ちょうどですね走ったんですか。あの早歩き早歩きで、はいはい、早歩きで行ったんですが、はい、この時にですねちょっと町側のコースをはい、今でいう、今昔って書いて生んかし町がまい、そうです、うん、前回もそんな感じの名前でした、はい、そうですね、はい、その時にですねこのどこだろうな、国際通りを通ったりとか、うん、平和通りの中通平和通りのメンバーが黒糖を渡すんだ明日なんて言ってたから、そんな黒糖もらえませんでしたもらいました。あですよね、はい、結構じゃあ前からやってるんですね、そうですね、黒糖配りは、うんうん、伝統だ。このコースがいいところは、はい、この町側の中にですね、はい、坪屋の博物館ありますよね、はい、それがですね無料で入れたりするんですね、町歩きの途中に、はい、町歩きで冷やみかちなはウォークの途中に博物館、うん、はい、この時はですね、はい、無料で、これは何ですか、ゼッケンを見せたらってことですか。そうです、自分この走ってるゼッケン見せたら、その時はもう入れました。面白い。これじゃあいつまでどこにどう申し込めばいいんでしたっけ。10月の22日月曜日までで、はい、インターネットやスマートフォン、またファミリーマートのファミポートから申し込みいただけます。はい、お金かかるんですよね、うん、ちょっとね。そうですね、はい、こちらですね、大人の方が1000円、はい、小学校から高校生の方が100円、はい、65歳以上の方が500円となっております。高校生と大人10倍違うのすごいですよ、はい本当だ。そうですね。これ3つ出たいよとかいうのはダメなんていうのこれね。これ3つは時間帯がですね、どうしてもかぶってしまうので、はい、このスタート早いのは例えば朝那覇ウフマイは7時からだけど35キロも走ったりするから、はい、他の時間とかぶっちゃうんですね、はい、こんな西路8つのコースの中から、自分が対応できる距離であったり、面白そうなコースを選んでもらうっていうことですよね。はい、そうです、はい、へえ面白い。毎年これ健康のためになんかやってるんですよね。そうですね、はい、今結構ランニングとかウォーキングって結構もう多くの方がやってると思うんですけど、その一環でですねこれも今回那覇市が主催でやっています。はい、皆さんまだまだ応募してますんで、詳しいことはホームページとかにも載っていますんでよろしくお願いします。はい、続いてなんか健康つながりでまたありましたよね、記事が、はい、男性のための何でしたっけ、貯金リーダー養成講座ですね。銀行員の方がお金集めるやつでしたけど、ね、違います、貯金のですね金がお金の金じゃなくて、はい、筋肉の金ですね。筋肉ためろ、へえ男性のための貯金リーダー養成講座、お筋肉を貯めるリーダー、しかもリーダーとかどんなんでしたっけ。こちらですね、地域で行う男性のための運動サークルを進める貯金運動のリーダーを養成するということで、ははあの沖縄セルラースタジアム那覇の会議室で10月2日から23日、毎週火曜日の10時から12日の全4回行われます、はい、これはじゃあ
自分だけで体鍛えようっていう人ではなくて、そこで学んだことを地域でみんなに教えてくれる人を育てる講座ってことですね、うん、そうですね。ほほほほ、へえ、面白。これ出たことないんですか？これは僕の体見たら分かると思うんですけどもうひょろひょろなので 出たことはないですね。これ写真審査とかあるんですかね？写真審査とかないと思います。デブが落ちるとかないですか？大丈夫ですか？それはないと思います、はい、じゃあ、関心ある方ぜひご応募ください。他に何かありましたっけ？はい、次はですね、9月30日は沖縄県知事選の投票日となっております。そこ来ましたね、はい、3面の下の方ですね、はい、今回ですね、この投票用紙が変わっておりまして、投票用紙が変わった、はい、はい、前回まではですね、1人1枚の入場券だったのがですね、はい、今回は1枚で2人分の入場券となっております。この投票用紙というか、この日に来てくださいっていう入場券証明書みたいのが、はい、今まで1人個人個人に当たられてたのが2人に1枚、はい、そうです、同居の人場合ですよね、はい、す私と荒川さん番組一緒にやってるノリノリですよ。ノリノリ届いたりしないですよね。届か、それは届かないですね、はい、一緒に住んではないですよね。住んではいないです。これどんないいことあんでしたっけ？これですね、この1枚でですね、2人分まで対応しているということで、このコストがですね、はい、大幅に削減されるんですね。削減なんだ、はい、これが今回話を聞いたところによると、はい、350万円削減されたということを聞いています。350万円削減、はい、すごい頑張りましたね、はい、相当な額ですよね。選挙管理委員会で検討、はいはい、これじゃあ一人暮らしの人にはこれ届かないってことですよね？いや、一人暮らしの人にも届きます。届くんですか？はい、届きます。ペアに結婚してやっと選挙権与えられるとかとは違う？そうではないです、はい、一人の人もちゃんと届くんですよね、はい、一人の人も届きます。3人家族の人にもちゃんと届きます。2枚届くんですよね、はい、うん、ちなみにこれを始めたのがですね、はい、沖縄県で那覇市が初だそうです。おー、そんなに驚かない当たり前だろうな、那覇市頑張ってるねそれぐらい頑張ってくださいよって感じで、はい、でも他の市町村にも広がるといいですね。そうですね、はい、でもだんだんと郵便局からもう少し使ってくださいよって言われまあそれは別の話です。そうですね、はい、ではもう一個何かありますか？最終ページのあれいきますか？この2つの博物館のお話をぜひ。はい、今回も那覇市歴史博物館で首里と那覇のお菓子たちという展示会がやっております。学芸員のほかまさんに来てもらいましたね、はい、あ、この時も先週も来てもらう、前この前も来てもらったんですか？はい、ご本人というか学芸員の方にされた方がね、はい、あとですね、壺屋焼き物博物館で考古学から見た首里ということをやっております、はい、これ、どっちも那覇市運営、なんていう、那覇市がやってること市営か、那覇市市営の博物館、はい、は2つだけあるんですよね。そうですね、そのうちの、うん、パレットの中にある歴史博物館と、はい、壺屋八千文通りの入り口にある壺屋焼き物博物館と、はい、この2つ、この記事はほぼ毎回載ってんでしたっけね、何やってるよっていう。そうです、毎回ですね、後ろの方に載ってるって感じですね、はいはい、じゃあ皆さんしっかり見て、文化的な生活もしてほしいな文化的と言いますと、内縄口講座いきますか？あ、はい、はい、今回ハエーという、はい、沖縄の方言があるんですが、はい、ハエーとはどういう意味かっていうのをちょっと三択で、はい、ちなみに内縄口アジクータという、コーナーがここの中にあって、今月はハエーっていう言葉三択、はい、はい、まず一番、ハエーという言葉は虫のハエという意味である、はい、2番ハエーはハエバルという意味である、おー、はい、3番ハエとは走ること駆け足のことである。ほう、これ難しいんじゃないですかこのハエゴンゴンハエゴンゴンとか聞いたことあるんですけど、これヒントになってます？お、大ヒントですねうるさいハエが飛んでるなこいつらか、ハエバルの人はなんかゴンゴンしているぞか、
走るのゴンゴン、よくわかんない。3番3番正解です。ありがとうございます。走る駆け足、なるほどね、はい。これ毎月乗って面白いですね、これね、はい、そういう隅々まで楽しんでほしいですよね、はい、ぜひ見てもらいたいです、はい、ありがとうございます。ちょっとあっという間の駆け足、ピンチヒッターのヒージャーさん、今日どうでした？いや、緊張しました。一発目のこのラジオということで、初のラジオなので、家族の方にもなんか言った、そうですよ、出るって言って、自分のですね、実の家族には言ってないんですけど、自分の奥さんの家族には出るよということを言っています。おそらく聞いてるかと思います。お父さん、これ微妙な家族構成をよくわからないですけど、これ YouTube にも来週以降載りますんで、またたっぷり、はい、家族親戚、妙に今回アクセス多いなって言ったらヒージャーファミリー多いぞって感じかもしれないですね、はい、はい、どうもありがとうございます。今日のグッドニュースのお届け人は那覇市秘書広報課のヒージャーさんでした。どうもありがとうございます。ありがとうございました。それでも結構たっぷりっぽい感じがする。はい、ここで那覇市那覇町振興会の案内です。はい、さんお願いします。はい、那覇市からお知らせします。那覇市都市未来部のですね、都市計画課所管の事業であります浮島通り他における混雑対策実証実験の終了についてお知らせいたします。中心市街地における混雑対策の一環として、浮島通り、ニューパラダイス通りの混雑緩和に向けて、信号機へ一時的に暗幕をかけて交通処理の解除を実証実験、まあ、今年7月18日から来年の1月18日までちょっと予定していたんですが、この度実験がですね、まあ、実験期間が9月13日木曜日までと短縮変更となりましたのでお知らせいたします。はい、横断歩道を安心して渡ることができなかったとの声もちょっと寄せられておりまして、また当初の実験目的であります交通量調査を9月上旬に実施して、まあ、その後の効果検証も十分できるということで、まあ、そういう判断のもとですね、期間の短縮となったようです。はい、実験終了に伴って信号機の運用復旧が9月13日の10時頃からとなります。なので標識および信号機に従ってご通行ください。今後の信号機のあり方等につきまして、実証実験前後の交通量調査等の効果検証を実施して関係機関と調整しながら行っていくとのことです。引き続き実験終了13日までご協力のほどよろしくお願いします。はい、信号あったりなかったり気をつけて渡っていただきたいと思います。続いて、はい、那覇市経済観光部商工農水課の所管事業なんですが、那覇経済マガジンの発行についてです。本市の産業構造、雇用状況、発展する地域産業、新たなビジネス分野に関する情報や、本市が実施している経済振興施策のですね、情報などを掲載した那覇経済マガジンが今年度初として9月号に発刊いたしました。市民の友9月号と一緒にですね、配られているかと思います。今回は古くからの地域経済を支える貴重な地場産業の青森にスポットを当てまして、青森の歴史や青森の業界の取り組みについて紹介されています。オレンジマンさん知ってました？はい、那覇市にはですね、以外にも8つも酒造所があるそうなんですよ。4つぐらいだと思ってました。8つもあるんですね。首里に多いのかなと思ってたんで、意外に回し地域とかですね、はい、ありました。はい、で、まあ、今回はですね、各酒造所のですね、名前の由来や青森の特徴も紹介されています。で、最後の紙面にはですね、先週もちょっとお伝えしたんですが、はい、経済観光部がですね、取り組んでいる事業もちょっと掲載しています。10日からは、まあ、那覇サンライズ那覇商店街振興組合さんと沖江通り商店街振興組合さんが、まあ、自主事業として実施している取り組みをご紹介しています。見どころ読みどころ、情報満載の広報誌となっています。那覇経済マガジンは市民の友9月号一緒に、まあ、世帯へ配られていますので、ぜひご覧いただければと思います。ちなみにですね、はい、
紙面に掲載しきれなかった取材内容も実はありまして、未公開版としてウェブで紹介してるんですよ。続きはウェブではしてるわけですね、はい、そうなんですよ、はい、まあ、ラベルとかですね、青森と健康についてなんか、まあ、意外とですね奥深い青森の世界に引き込まれる内容となっていますので、これもですね未公開版は那覇市のですね商工会あの那覇市の商工農水課のホームページに掲載中です。合わせてこれもご覧ください。はい、3つ目いっぱいで、サンライズマーケット開催についてです。まあ9月9日10時から、16時までサンライズ那覇商店街で開催されます。今回の注目のお店はですね不登校支援の子ども居場所ククルさんとですね手仕事でつながる高齢者のコミュニティニューシニアクラブさんがコラボして、出店する予定のお店があります。琉球の伝統食のハンチュミってわかります？あの豚肉を砂糖醤油で煮つけてそぼろ状にそぼろというか咲いたものですね。でとかですね、まあ、梅酒のバーム青森のバームクーヘンだったり人参パン、まあ、ククルお手製の人参パンなんかがあるそうですよ、はい。でまたですねサンライズ那覇商店街にはですねある店舗の優しい気持ちで沖縄さんがですね14時と15時の2回参加費無料の親子で楽しむ絵本の読み聞かせ会っていうのも開催するそうです、はい、お子様にも楽しめるマーケットと今回なってますので、まあ、ぜひ今週日曜日はサンライズ那覇商店街遊びに行かれてはいかがでしょうか。はい、以上です。ぜひよろしくお願いします。このサンライズ那覇周りサンライズ以外もちょっと回って帰ってほしいですよね。あ、そうですね、うん、グリズンさんでしたっけ、そこでもちょっとやってますよね、はいはい、こういうものを出してたりする。はい、はい、今日ひーじゃさん面白かったですねそうですね、レギュラーの座がレギュラーの座争いですねひーじゃさん野球するのかどうかは分かんないけど楽しみですね、はいはい、今モノレールにはモノレールの曲が流れていますが、リスナーの皆さんモノレールに乗ったらぜひ三重橋駅で降りてください。モノレールに乗るとたまにかもしれないですよね。そうですね、はい、駅前広場の向かいには FM 那覇のスタジオがありますので、どの番組も見学自由です。見学の後は那覇の商店街でお買い物をたっぷり楽しんでください。もう9月入っちゃっていろいろ楽しいですね、はい、忙しいですね、はい、夏もあっという間です ね、 ね、まだまだ暑いでしょう、うん、今年は雨も多い感じですから、はい、つけながらの毎日かと思われます。来週はアメリア帰ってくると思いますし、来週再来週私いないんですよ実は。そうでしたね、出張でいないから乗りたはここをどうして、はい、あ、緊張です。お願いします。それではそろそろお別れの時間です。町が魅力再発見那覇町ファンクラブ、この番組は那覇町側連携プロジェクトの提供でお送りいたしました。はい、それでは皆さん来週、楽しみに。来週までに。